はい、ムです。こんにちは、どうぞ。もう今日は2020年12月29日2020年最後のインパークです。クリスマスも終わって、通常に戻ったランドに来てみました。じゃあ早速インパークしてみましょう。はい、今日12月29日ですね。実は僕チケット買うのはちょっと大変でした。初め速攻完売してしまって、12月29日もう冬休み入ってるのでチケット買えなかったんですけど、追加発売でなんとか買うことができました。で、追加発売で買えたってことは、同じようにですね、やっぱ追加でね、購入してる人がいるってことは、やっぱゲスト多いんだろうなっていうふうに予想してたんですけど、本当多いです。で、今日ですね、入り口来る時も駐車場から今日ね来たんですけども、めっちゃ並んでました。ちょっと駐車場の例お見せしましょう。はい、こんな感じですね。こんな感じで駐車場からパークに行くアプローチのところでですね、もう列作ってて、ちょっと今日は人多いぞっていう、なんかちょっとね、なんか覚悟というかね、なんかそういうちょっと前振りがありました。はい、じゃあ早速インパークします。はい、インしました。ちょっとね、今出遅れて10時半の人がねちょっと待機してて、で今エントランスすっごい空いてるんですよね。あ、門松もありますね。そしてグルやってるフック船長とスミ、そしてこっちはですね、あのマリーとトゥールーズとベリオーズがいますね。フックとスミがめちゃめちゃ暇を持て余してる。ちょっとかわいそうなぐらいな、ちょっと相手しちゃうよ。ちょっと行ってこう。大船長こんにちは、久しぶり、めちゃくちゃ久しぶり。いやー、元気だった？おー、またね、かっこいい、めっちゃダンディーで、ありがとうございます。かっこいいね、ありがとうございます。スミー、おっつ、久しぶり。スミー、あのピザ作ってんだよね、そこで。うん、後で食べに行くからね。ありがとう、またね。はい、12月29日もう門松できてましたね。はい、もう門松ができてます。右がミッキーですね、左がミニーです。はい、この時間めっちゃ空いてます。ちょっと撮っとこう。はい、10時半の入場ゲストの直前ってことで、ワールドバザールめちゃめちゃ空いてますね。で、当然ですけども、クリスマスの装飾は当然あるはずもなく、結構質素ですね。じゃあパークの中行きます。はい、今はですね、ちょっと食レポしてました。じゃあ改めてパーク一周したいと思います。はい、まずはカリブ来ました。カリブね、朝ちょっとだけすごい列がね長かったんですけども、今落ち着いてますね。カリブは今10分待ちですね。はい、めっちゃ平和です。で、アドベンチャーランド、ガゼーブはまだ閉まってるね。はい、この辺めちゃくちゃ人少ないですね。じゃあもうちょっと奥地行ってみます。はい、カフェオレンズ来ました。カフェオレンズめっちゃ空いてる。はい、なんか料理長のコックさんがあのお手振りしてますね。すごい空いてます。シアターオーリンズ来たんですけど、今日グリやってないのかな。なんか人が少ないな、なんでかな。はい、シアターオーリンズグリですね。今ちょうどね、キャッスルで、キャッスルグリーティングがあるとのことで、はい、それでちょっと今シアターオーリンズのグリはお休みとのことです。チャイナボイジャー来ました。うわ、やっぱ並んでんな、この時間。ちょっと見てこうか。チャイナボイジャー相変わらずですね。またまた例によって、あっちのね、クリパレの方まで列伸びてますね。やっぱこの時間チャイナボイジャー人気だね。はい、この時間リバテツめっちゃ空いてますね。リバテツ15分待ちです。めっちゃ空いてる。ジャングルクルーズも15分ですね。すんごい空いてます、この時間。はい、人気アトラクションスタンバイパス導入されて、で1日1回しか乗れないので、でスタンバイパスが使えないアトラクションがその分混むかと思ったんですけども、はい、人気アトラクションスタンバイパス導入していながらも、パスなしの方もですね、いい感じに人少ないですね。はい、これはめっちゃ今理想的な感じですよね。今日やっぱ空いてんのかな。はい、あそこのね、人気のね、テリヤキチキンレッグもめっちゃ空いてますね。もうちょい奥行ってみようか。はい、ペコスビルカフェ来ました。クリスマス限定のね、チョコチュロスが終わって、今通常のミッキーのシナモンチュロスに戻ったので、はい、列も短くなってますね。すぐ買えそうです。もうちょい奥口行ってみようか。今ウエスタンランドのですね、このカントレベアの横、そしてパレードルートのとこいるんですけども、やっぱ人少ないですね今日。
混んでるやんって思うかもしれませんけども、僕の目には少なく見えます。今日は空いてるように見えます。ビッグサンダーマウンテン来てみました。スタンバイパスを発見してどのようにオペレーション変わったのか見てみます。こちらスタンバイパス取ってる持ってる人は最高列ですね。はい、パスありの人の列が今このぐらい伸びてますね。どうだろう、15分20分ぐらいだと思うんだけどね。聞いてみようか。はい、今この時間ですね、ビッグサンダーマウンテンは17時10分のパスを発行してますね。それで実際にパスありだと15分から20分ほど並ぶとのことです。はい、シューティングギャラリー来ました。こちら30分待ちとのことです。すごい、アトラクよりも並んでいる。30分待ちです。はい、こちらね、ビッグサナマウンテンの、ね、列の並びのところなんですけども、やっぱりね、これ今並べるんですかって感じでスーッと並ぼうとしたゲストがいて、スタンバイパスお持ちの方です。パスは何それみたいな感じで、うん、このアプリがあってまずの、ね、パスポートをスキャンしてとかですね、はははみたいなね。それで、ね、キャストからレクチャー受けて何それみたいなね、やっぱそういうゲストやっぱいますね。やっぱ、うん、パッと見てね、おお、いい流れやん、空いてるやんと思って、よし乗ろ乗ろと思って、うん、パスないとダメですよ、パスは何それでまずアプリがあってですねとか、そっからかみたいな。はい、なのでね、ちょっとこれ、うん、もうちょっとね、みんなにね、浸透するまでにはちょっとまだ時間かかりそうですね。はい、スプラッシュマウンテン来ましたよ。今こちらですね、もうパスの発見終了してます。今日はで、スタンバイの列も全然伸びてないんだよね。これ今システム調整で止まってんのかな。人がいなさすぎ。ちょっと見てきますね。お、リバテツ来た。このアングル好きなんだよね、超かっこいい。見てこれ、超かっこいい。たまにね、今モンキー乗ってんだよね。今日は乗ってないな。めちゃめちゃ短い。パスめちゃめちゃ少ないね今日。めっちゃ渋ってんな。こんがり口だって何分ぐらい待つんだろう。はい、スプラッシュマウンテン、今は3倍パス持ってるゲストのみ受付で、パス持ってても25分ほど並ぶとのことです。それで今キャストに聞いたんですけども、一応公式ではね、19時から3倍パスなしでも並べる乗れるっていう風アナウンスになってるんですけども、スプラッシュマウンテンに関してはやっぱ花火の関係で、こちら風下なので安全確認できてから開放してますよってことなんで、スプラッシュマウンテンに関してのみは花火の後に閉園までの間、ほんのちょっとだけパスなしの開放時間があるっていう認識で間違いないですね。はい、なのでスプラッシュマウンテンどうしても乗りたい方、花火終わった時間から閉園までが狙い目です。はい、マンション来ました。マンションこの時間13分待ち。こんだけ折り返してるのに13分待ちってすげえな。パッと見ね、なんか2、30分下手したら1時間ぐらいのボリュームなんだけど、はい、こんだけゲストいても13分待ちとのことです。はい、ちなみに今この時間のスタンバイパスの発行状況を見てみましょう。はい、この時間ですね、発行できるのはこんだけですね。スプラッシュマウンテン以外はまだまだスタンバイパス発行できますね。なんですけど、今2時間以上待つのはやっぱりね、ビッグサンダーマウンテンとハニーハント、スペースマウンテン、この辺はもう2時間以上待ちますね。はい、なので今からパス取るっていう方はですね、よく考えて取った方がいいですね。はい、なので今パスないと乗れないアトラクションが結構あるので、そろそろね、パスなしで乗れるアトラクションが、ね、そろそろ混んでくる時間と思われます。はい、じゃあもうちょっと待ってみましょう。はい、ピーターパンは20分待ちですね。はい、ダンボ来ました。ダンボ30分待ちです。やっぱちょっと混んでますね、ダンボは。はい、バンケットホール来ました。バンケットホールもちょっと並んでるけど、こんな末期的にね、トイレまで列が伸びてるとかそれはないですね。はい、常識の範囲内的な感じで混んでます。はい、カルーセル5分待ち、空いてますね。アリスも5分待ち、空いてます。はい、フィルハーマジックも15分待ちですね。はい、ティポトルタ来ました。ティポトルタいつもほんと混んでんだよね。今このワゴンの裏側まで列がぐるっと伸びてます。スポトルが混んでる、いつも。はい、ピノキオ10分待ちですね、空いてます。はい、スモールワールド、スモールの10分待ちです、空いてます。この辺は密度濃いですね。なんか面白い現象起きてて、アトラクションはどれも5分10分なのに、
歩いてる人のゲストの数が多いっていうのはね、ちょっとやっぱサンバイパスの影響を受けてるのかもしれませんね。この萩半島のとこ明らかに分かる、人濃いんだよね、本当に人の往来が多い。今萩半島ですね、17時10分のパスを発行してます。それでパスのリターンの戻り時間で戻ってきてるゲストがめちゃくちゃ多くて、これパレードルートまで侵食してるんですよね。かなり今はみ出てます。はい、こちら最後尾ですね。パレードルートのこ20、30でうねうね折り返してまして、前回先週レポートした時はね、スタンバイパスの戻り30分ぐらいでアトラクの前で収まってて、すごい適正数だなと思ったんですよ。結構ね、込めたというか、ええやんええやんって感じでちょっと称賛したんですけども、今日失敗ですね。ちょっとパス今度これ配りすぎてますね。今パスあり何分なんだろう、ちょっと聞いてきます。あ、今聞いてみました。パスがあっても30分ぐらい並ぶとのことです。まあ30分ならいいのか。でもパッと見すんごい、でもまあはみ出ているけどもね、まあでもサクサク流れてはいるからいいのかな。うん、でもすごいやっぱドチャッとゲストやっぱ多いよね、なんかね。はい、トゥーンタウン来ました。トゥーンタウン、ロジャーがね、今アプリによるとね、今20分待ちとのことですね。うん、20分か、もうちょい空いて見えるけどね。あと全体的に空いてますね、この辺すごい空いて見えます。ちょっとミッキーの家の方行ってみようか。ヒューデューリー混んでますね。はい、かなり並んでます。はい、キャラクターの家もね、先週ぐらいから開放されて全ての家が今オープンしてるんですけど、そう、結構まあまあ、うん、グーフィー15分待ちですね。はい、右の家は1人5分の交代制ですね。はい、ミッキーは、はい、エントリー受付抽選なんで空いてます。ガジェットのゴーコースターもね、パッと見そんな混んではいないですね。はい、美女大臣の新エリア来ました。新エリア、ガストンレストラン、あ、やっぱ混んでるね。お昼時なんでガストンレストランはめっちゃ混んでます。ガストンレストラン、今最後尾そこ分かりますか、あのプラガドのとこ。はい、なので10元20元並んでますね。はい、ルフーのチュロスも結構並んでますね。奥地の方もね、かなり人多いね。はい、ビレッジショップなんですけど、こちらもね、事前予約なんですけども、事前予約の方の列はかなり長いですね。結構ここも混んでます。はい、ビッグポップとベイマックス来ました。ちょっと奥行ってみようか。ビッグポップがね、予約制なんですけども、結構人これ膨れ上がってますね。ちょっと回ってない感じ、ちょっと、はい、パンク気味ですね。はい、 VMAX 来ました。エントリー受付かなり絞ってるっぽいですね。そんなに並んでない。あ、でも適正かな。はい、いい感じですね。ちょうどいいと思います。はい、スペースマウンテン来ました。スペマ今3倍パス15時45分ですね。なのでそんなに待たないね。で、実際にスタンバイパスリターン、はい、戻ってくると結構並ぶね。でも前回よりだいぶいいよね。前回ここまでガーッと来てたんで、はい、先週大失敗だって、ね、言ったんだけども、今週うまくいってますね。ちょっと時間聞いていきます。はい、スペースマウンテン今パスありで35分から40分並ぶとのことです。はい、スペースマウンテン、先週のレポートはね、もうここまでガバーッと目いっぱいね、列使ってたんで、それに比べれば全然今回短いですね。はい、今回はパスの発行量は適正だと思われます。30分から40分ならいい感じじゃないですかね。はい、バス来ました。バスはですね、今スタンバイパス15時とのことです。で、見てください、全然少ないですよね。前回レポートではここまで人びっしりだったんで、はい、今日はね、スタンバイパスの発行量適正っぽいですね。ちょっとじゃあ最後尾見ていこうか。はい、バズですね、スペースマウンテンのトモロ側から見ると結構適正量じゃんと思いきや、見てこれめっちゃ伸びてる。オムニバスの乗り場まで飛び越えて、はい、バズの最高列が伸びてますね。ちょっとこれ伸ばしすぎだろこれ。ちょっと一番後ろ行ってみようか。あったあった、バズの最高列ここですね。なんとパートナーズまで伸びてます。こちらバズですね。もうトモローのキャストがここにいるってすごくない、なんかめっちゃ伸びてる。はい、今これパスありで35分とのことです。
なかなかえぐいねこれ。はい、スターツアーズとモンスターズインクちょっと見てみましょう。スターツアーズがですね、やっぱスタンバイパスなしでね、何回でもループできるので、結構ね、絶叫系スリル系を求める人はスターツアーズ結構ね流れると思うんですよね。ちょっと待ち時間見ましょうか。はい、スターツアーズ35分待ちですね。そしてここはモンスターズインクが食い込んでまして、モンスターズインクちょっと調べるね。モンスターズインクスタンバイパス14時45分全然空いてますね。これならスタンバイパスなしで普通に営業してもいいんちゃうっていうぐらいだと思います。待ち時間聞いていきます。モンスターズインクね、最後尾がわからない、僕でもわかんない。これは難易度高いな。完全スターツアーズに食い込んでます。スターツアーズも今40分待ちに切り替わりました。モンスターズインクは完全に食い込んでて、はい、もうどっちがどっちか分かんないですねこれ。はい、今モンスターズインクはね完全にスターツアーズに食い込んでます。なんですけど待ちは20分ぐらいとのことでした。え、そんなもんなの。列の割にはそんな並ばない感じですね。20分とのことです。パスがあって20分ね。まあなんで適正ですね。はい、今ですねプーさんとピグレットとイーヨがグリやってます。動物園グリですね。動物園グリ、あーピグレットだ、ピンク赤すごいお互い目立つのかわいい。久しぶりに会った、元気してた。おーオッケーオッケー、かわいいね。はい、プーさん動物園グリ状態です。ある意味公平だよねこれ。もう大人の子供もないからね、ほらね、めっちゃ動物園はい、こちら今イーストゲートレセプション来ました。ジイーストゲートレセプションかな、正式に言えば。なんで来たかというと、こちら年明けにですねクローズしてしまうんですよ。こちらねめちゃくちゃ思い出深い施設でして、年間パスポートを作ったりとかですね、こちらパーク開園当時からずっとあるんですけど、とっとここもですね年パス新規発行してないのでここ閉まってしまいます。逆に言うとパーク再開してからですね年パスない状態で一体ここで何をやってたんだってちょっとね気になるんですけども、はい、こちら寂しいですね。クローズされた後どうなるんだろうね。でこのねイーストゲートレセプションの隣のですねこのプロムナードギフトイースト、ここもですねずっと閉まってんですよね。なんでここを再開発するのか、今回このコロナ禍の中でですねこのシェイスどういう風に使うのか、ちょっとこれ気になりますよね。はい、もう一回エントランス帰ってきました。なんとピーターパンとウェンディがグリしてます。かわいい。あっ俺もこういける、飛べる飛べる飛べるかわいい、かわいい、ありがとう。はい、フェイスキャラクターのグリーティングっていうのはね、前あそこのワールドバザールの出口のとこベランダのとこでですね、なんか天皇陛下の一般参賀みたいな、ああいうなんか上の方からお手振りとか、はい、ああいうのがまあ、ね、ソーシャルディスタンスのグリーで、そういう風でオペレーションだったんですけど、はい、今ですねこの地上というか同じレベルというかですね、はい、このほとんど同じ目線でですねかなり近くまで、はい、フェイスキャラがねグリー来るようになりました。いいねいいね。はい、かなり表情もね見える、確認できる、かなりの至近距離で、はい、グリできるのはかなりこれはいいことだと思います。はい、パークの方もう一回だけ一周してみますね。今16時過ぎで17時日没で、あと1時間ぐらいでパーク真っ暗になっちゃうので、かつですね今もうスタンバイパス配り切って、今本当にねパスないと人気アトラク乗れない状態なので、今アトラク一番混んでると思われます。まず行きましょう。まずカリブ、カリブパスなしでも、はい、乗車、体験できます。10分待ち空いてます。カリブ10分です。でこちらのアドベンチャーランドカフェオーリンズはちょっと混んでるかな。いやそうでもないね、全然だね。やっぱね人は多いんだけど、不思議と
なんかね、各レストランもアトラクションも街はないって感じなんだよね。でもなんか人はちょっと多いなって感じもちょっとしますよね。はい、カフェオリンズ街ゼロですね。全然並んでないです。シャトーオリンズグリ来ました。あ、グーフィーだ。グーフィーがですね、パーティグラの衣装でグリやってます。じゃあグーフィーです。おー、グーフィーだー。おい、グーフィーグーフィーグーフィー、おーい。チャイナボージャーちょっと見てみましょうか。はい、チャイナボージャーこの時間めちゃくちゃ空いてますね。わかりますか、全く並んでない。ちょっと見てみようか。すごい、見て、チャイナボージャー1人か2人しか並んでない。やっぱこの時間がいいね。はい、ウエスタンリバー鉄道とジャングルクルーズ来ました。めっちゃ混んでんな。ジャングルクルーズはみ出てますね。でもね、アプリによるとね、ジャングルクルーズ20分待ち、ウエスタンリバーテストは20分待ちとのことです。こちらのね、テリヤキチキンレッグもそんな並んでないですね。今ね、そうだね、5人6人ぐらいしか並んでないですね。そうそう、こちらのね、プラザパビリオンレストランがクリスマス終わってから今ちょっと長期リハブでしばらく開かないんですよね。はい、また再開したら食レポしたいと思います。はい、ウエスタンランド来ました。ちょっと混んでるね、人多い。でもチュロスはやっぱ空いてるね。さっきも言ったけど、チョコチュロスが終わって普通のミッキーのシナモンチュロスになったら、テコスビルは普通に平和になってますね。はい、ビッグサンダーマウンテン行ってみよっか。どうかな、もうこの時間はパスも終了してるので、3倍パスの人しか乗れない時間ですね。ちょっと行ってみます。はい、今ですね、キャストに日帰りもしたんですけども、今ね、スタンバイパスが持ってる人のみ受付で、今ね、15分から20分ぐらい待つとのことです。やっぱちょっとしても渋ってるよね。この辺全然空いてるので、もうちょっと出してもいいんじゃねって感じかな。で、結構ね、時間になるまでちょっと待機するかって言ってね、なんか結構待ってる人も多いんですよね。やっぱね、1日1回しか乗れないので、やっぱちょっとね、はいはよって感じで、結構ね、まだかまだかって感じで、結構ね、座ってる人、立って待ってる人とかやっぱ多い気がしますね。なんかで、シューティングギャラリーはね、だいぶ列が、はい、落ち着いてますね。おそらく20分ぐらいじゃないかな、はい、だと思います。はい、こちらですね、カウボーイクックハウスのですね、これスモークターキーかな、はい、食べてる人なんですけど、明らかにやっぱりね、なんか人が座ってる人の量が多い気がするんですよね。わかります、このビッグサンダーマウンテンの、ね、旧ファストパス発見所なんですけど、心なしかね、やっぱりアトラクに並べない何やろうっていう人がなんか多いような気がするんだよな。はい、ウッドチャック前に来ました。ちょうどやマーク・トウェインとですね、リバティスが同時に、はい、走ってます。ここもですね、アメリカ側を望みながらね、休めるベンチが増えてて、やっぱベンチ全部埋まってんですよね。で、こちらのね、ビッグサンダーマウンテンの出口のところもベンチも全部埋まってて、やっぱりね、やることないよっていうね、アトラク並びたくても並べないっていうゲストがなんか増えてる気がします。ちなみにですね、このマーク・トウェインとそれからウッドチャックの間にあるこのちょっと高台になってるところの、ここ結構空いてるんですよね。はい、ここはおすすめします。さっきの、ね、カウボーイクックハウスと比べると全然人少ないですよね。なんでここおすすめですね。はい、スプラッシュマウンテン行きました。最後尾がちょうどですね、グランマスラキッチンの前まで伸びてますね。これもね、パスがない時はね、ドーンって伸びてて、パレードルートまでね、確かゲストがドーンと伸びてたので、とりあえず大成功なんですけども、ちょっと渋りすぎてる気もするね。もうちょっと発酵してもいいんじゃないって感じかな。この辺まではね、多分列伸ばせるはずだよね。はい、スペシャルマウンテンでした。はい、さて、パスなしの人気アトラクションを果たしてどうなってるのか見てみましょう。マンション13分待ち、マジか、マンションは優秀だね、すごいね、こんだけ並んでるのに13分なんで、マンションは流れがいい、優秀です。はい、ピーターパン25分待ちですね。パッと見、うわー並んでると思うけど、まあ25分なんですよね。冷静考えたらさ、ピーターパン25分ってよく考えたら空いてるよね。
なんか1時間ぐらい待つイメージあるでしょ。なんでそう考えるとやっぱ通常のパークもねやっぱ半分ぐらいのねゲスト料なんだなって感じやっぱしますよね。はい、ダンボ30分待ちです。そして白雪姫こちらもね20分待ちです。ピルファーマジック15分待ちです。でシンデレラもですね15分待ちです。そして鳥がすごいな、これわかる、鳥すごい、もうシンデレラ城がなんか呪いの城みたいになってるよこれ、わかる、ほら。はい、カルーセルもアリスもどちらも5分待ちですね。はい、スモールも5分待ちですね。空いてます。ハギーハント来ました。今キャストがすごい案内してました。プーさんのハギーハント最後尾はトゥーンタウンの中ですってしれっと今案内してましたよ。どういうことかな、ちょっと見てこか、見てきます。確かにでも混んでる。これから並ぶ方はトゥーンタウンの中行ってくださいって言ってますよ。ちょっと待って、どこなんだよ、すごい並んでる。どこ、ちょっと待って行ってみるね。最後尾あっちって言ってる。最後尾右方向だって。ここハギーハントだって。うーわー、はい、ジョイトローリー、ここがハギーハントの最後尾ですね。これはもうスタンバイパスあってもなくても変わんないレベルで混んでますね。これはいかんな。もうすぐグローブ始まっちゃうよこれ。大丈夫、グローブ干渉しないでいいんだけど、どうすんだろう。はい、これよく流れてはいるのでおそらくね30分ぐらいで乗れると思うんだけども、ちょっとこれでも列長いね。はい、右のスタイルスタジオ来ました。そういえばね今日ねエントリー受付まだ全然やってないんですよね。なのでちょっとミニーはねちょっと当てたいので、ミニーですねちょっとなんとか頑張って抽選したいと思います。この後やってみます。はい、じゃあですねミニーのスタイルスタジオ抽選したいと思います。エントリー受付ね押します。でこのね17時19時これにします。で16時55分まで受付なんで16時55分ぴったりに抽選したいと思います。ミニーサイスタジオ OK、 センターとかぶんない、大丈夫。16時55分ぴったりにエントリーやりたいと思います。あと1分、来た、16時55分、じゃあエントリー行けます。行くぞ、みんなも祈ってね、行きます。さあ来い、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 当たった、おっしゃー、ギリギリ作戦大成功です。イエイ、やったぜ、よっしゃ。はい、今ですね16時55分でミニ当たったんですけど、これベイマックスの抽選間に合うのでベイマックスの抽選やってみます。まあ同時に当たることはないと思うので、当たったら何とかする、いきます、当てます。さあ来い、さあ来い、さあ来い、当たった、ベイマックスも当たった、おー来た来た来た。はい、ちょっとですねノリでベイマックスもやったら当たりました。なので16時55分にですね2個連続でやったらミニーとベイマックスといい感じですよ。これ見てくださいよ、理想的な流れですね。はい、じゃあこれ楽しんでいきます、イエイ。今トモテラ来たんですけど、トモテラのレジがですねダブル並びに戻されました。前まではですねこのレジに並ぶ時片側だけだったんですけど、今回アクリル板をですね左右レジのキャスト左右両側につけてダブルで並べるようにオペレーション戻してますね。はい、これは進歩ですよ、すごい。ダブル並びまた復活になりました。はい、ダブル並び復活ですよ、わかりますか、ほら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 、やったね、やっぱこうじゃないとディズニーはね。はい、ミニーのスタイルスタジオ戻ってきました。エントリー当たったんで、じゃあ早速ミニーに会ってきます、楽しみです。3、2、はい、ミニー動画です。わー、会いに来た、わー、そう待ってほしかった、かわいい冬服、かわいいね。いやー、そう、どこが一番チャームポイント、帽子、あ、帽子なんだ。僕ね足が良くて、いつもそう、そのポンポンね、あとミニーいつも生足でしょ、だからカラータイツ珍しいのよ。そう、いつも冬でも生足だからカラー珍しいと思って、そうちゃんと見てるよ、色もちょっとねミニーの好みで赤できました、ありがとうね。ちょっとだけ縦でもちょっと一瞬、わーかわいい、オッケー、ありがとう、バッチリだ、はい、ありがとうね、はい、大丈夫です、ありがとう、風邪がないでね、ありがとう、バイバーイ、はい、ありがとうございます。はい、ミニやってきました、可愛かった。やっぱねミニいつもね黒の生足なんでね、この冬のね今回のこの
衣装はね生足じゃなくてカラータイツ珍しいよねとかね、ちゃんとそういうの会話してきました。あと帽子が一番お気に入りなんてそういう風にも言ってましたよね。ちょっとねカメラね僕話しながらだったんでちょっとね画角が甘いとこあるんだけどご了承ください。すみません、会話夢中になっててですねちょっとカメラちょっと下見ちゃってねごめんね。なんだけどねめっちゃ可愛いミニと会話できたんでめっちゃ満足です。よかったよかった。はい、じゃあ次行きます。おっとエンジェルがいましたよ。ここねスタンバイパスの列がねいっぱいだとねスイッチエンジェルが、はい、出せないかと思ったんですけど、今だいぶこれ今ね人がいないので、はい、なのでエンジェル出てますね。エンジェルわかる？ここねめっちゃエイリアン今日スイッチないねなんかね。はい、この時間もねまだねスペースマウンテンはスタンバイパスのみのこの運用運営なんですけど空いてますね。あの常識的な列の長さになってて、はい、あの全然普通ですね。うん、一日中このぐらいの人数だといいと思うんだけどもね、なかなか難しいんだろうねやっぱね。はい、スターツアーズもう一回来てみました。25分待ちです。やっぱりな、何度も行けてやっぱサンバイパスの関係でやっぱツアーズは慢性的に混んでるイメージありますね。そしてモンスターズインク、なんだこれ、こんなガラガラなの。今18時前なんだけどなんでこんな空いてんの。パスからねスタンバイパスなしに切り替えのタイミングはこんなすくんだね。あ、なんと今モンスターズインクちょっとシステム不詳で運転見合わせとのことです。道理でおかしいと思った。はい、今ですねプラズマレースダイナー来たんですけど、プラズマもですねこのダブル並び復活してますね。わかりますか、互い違い並ばせてレジの左右でですねキャストがヒアリングしてオーダーできるように従来の方式にプラズマレースダイナーも戻ってますね。うん、いいことだ、いいぞいいぞ、どんどん戻してほしいです。なのでめっちゃ列早いですね、めちゃめちゃスムースに流れてます、いい感じ。はい、今ですねちょっとプラズマレースダイナーで休憩中なんですけども、ちょっとプラズマレースダイナーちょっとした変化があります。ちょっといいですか。なんと各テーブルにアクリル板が設置されてるんですよね。わかります、これ僕の両側これアクリル板なんですよ、ほら。で向かいのこのテーブルもこれわかりますかね、わかる、アクリル板。ちょっと正面のお父さんちょっとまあ寝ちゃってるんでちょっとぼかし入れてますけど、いやちょっとこれなんか近所のさなんかイオンモールのなんかフードコートっぽいよね、わかる。皆さんの各地元のフードコートも各テーブルにアクリル板設置されてますよね。はい、そんな感じなんですよね。いやちょっとこれ仕方ないとはいえさ、ちょっと複雑、どうなのこれ。でもこうすることによってテーブルの間隔が狭くても、要はですね一テーブル開けたりとかしなくてもレストランの収容人数キャパシティに戻せるので仕方ないのか、アクリル板なしにしちゃったらまたテーブル一個一個間隔開けないといけないからキャパシティ増やせないもんね。いやまあわかるけどさ、ちょっとこれはディズニーパークでここまでやると思わなかったな、ちょっとすごいですねこれ。後から笑い話になるといいよね。そういや2020年こうだったよね、あったあったアクリル板ねとかね、今思うとあれすごいよねなんていう風にね。はい、そんな時代が来てほしい、来ると信じてます。はい、ベイマックス当たったんで来ました。ベイマックスいいよね、楽しみです、乗ってきます。お、まあまあ空いてるね、多いじゃないですか。あ、でも混んでるね、結構混んでるわ、すいません、全然混んでる。どれぐらい並ぶんだろう。はい、今ちょうどね19時10分なのでどれぐらいかかるか測ってみます。いいなー、ノリノリ、見てあれ、仕込みのゲスト、嘘、キャストもゲストもノリノリです、すごい、アメリカみたい。ね、わかる、アメリカみたいの、ほら、いいねいいね、なんか日本とは思えないぐらいゲストノリノリです。はい、今からです。だいたいね15分ぐらいで乗れました。いいねいいね、楽しみです。曲が何になるかな、まあ、どの曲もいいからね、楽しみ。おー、これこれこれもいいよね。
おー、いえいえいえ、いやいい、ベイマックスいいな、すごい海外みたい。この子たち、この子たちパークの楽しみ方分かってる、素晴らしい子だな。今ね、19時40分過ぎのスターツアーズなんですけど、20分待ちなんですよね。はい、今年最後のインパークレポート以上になります。いやー、今日ね、12月29日このね、スタンバイパス始まって2回目インパークでだいぶ洗礼されてこなれてきた感じしました。結構いい感じじゃないですかね。で、ミニもグリ当たったし、ベインマックスも当たったし、はい、もう今日は満足です。はい、2020年本当にいろいろありました。もうまさかこんな年になると思わなかったですね。パークの景色もガラッと変わっちゃったしね、今までのルールも一変してしまいました。はい、2021年はいい年になるといいね。また来年もよろしくお願いします。皆さんも良いお年を。はい、2020年最後のインパクトレポートでした。じゃあね、バイバーイ。